ほら来た。お、信号無視。ドラレコで押さえております。진짜 무리라 보듯이.何もやんないでいい。今さら顔隠しちゃって遅えよ。ずーっと煽ってんのとしたがんね。なあ、なんでそんなに煽ってんの？ねえ。今さら顔隠すぐらいならやんないで、そういうこと。